はい、どうも、ロックメッセージの島ディと、コメント、坂上です。私、疑問に思ったことがあります。何ですか？私、六面君とは、中学校1年生からの腐れ縁ですが、声が枯れてるところを見たことがなーい。確かに。もう枯れてる。確かに。もう枯れてるの。ん？もう枯れてるの。初対面の人は、枯れてるって思うんだよ。あ、そうなの？いや、俺は中学の時に初めて会ったんだけど、その時思ったのは声枯れてるなと思ったよ。だから6面の声がガサガサなのが、うん、当たり前すぎて、うん、俺らあんまり声が変っていうことを動画に使ってないなっていう。確かに。こんな強烈な個性があるのに。あ、そうだね。それ以外の個性が強すぎるってのもあるよ。そうだね。この見た目からしてね。まあ6面くんが前なんで声が枯れたのかを話す動画あったじゃないですか。ありましたね。でまあ、あれもいろいろ、みんな気になって、結構あの動画伸びたじゃないですか。伸びたね。ってことは、6面が声枯れてる姿ってみんな見たいんじゃね？なので、声枯らしてください。まあでも気にならない？気になる。気になるよね。これがデフォルトだもんね、今、正常の声。いやでも今日ちょっと調子悪い。いや、わからんわからん。自分しかわからん。今日調子悪いんで。いや、わからん。あ、でもだから自分でわかるってことは、俺らは申告さないとわかんないわけや、うん。今声枯れてますっていう声を今日は聞きたい。あ、そうだね。そう。じゃあ今、まあ正常だとして同じセリフを言おう。じゃあ最初と最後で、挨拶とかも取ってきます。いつもの。あ、そうだね。はい、どうも、六面テンションの六面です。いつも通りやるね。いつも通りのテンションでお願いします。はい、どうも、六面テンションの六面です。ギリ分かったぞ。今のはおかしかった。バレた。バレる、バレる。これになるかもしれんね。でもね、今日ね。じゃあ一旦お願いします。本気の。はい、どうも、六面テンションの六面です。はいはい、これが正常。覚えておいてください、皆さんね。これを。今日はちょっと今から、なるたけ六面くんの喉をいじめます。いいのかな？ごめんね。子供の時は、先生に、大きな声出すな、歌うな、とは言われてたの。傷つけるから、とか言ってたけど。まあ、大人になったらまあいいよ、みたいな。記憶わかんないんだけど。いや、わかってないやん。でもさ、今もさ、年一で行ってるんでしょ？うん、定期検診。うん、あ、そうなんだ。鼻からね、内視鏡入れられるのよ。おぉ。もうね、機械見るだけで泣いちゃう、俺。怖すぎて。そうなんだ。鼻毛に物入れるのって別にそんな大したことなくない？これで結構入るよ。入れすぎ。は？入れすぎ。え？根元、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 根元。入れすぎだって。これ、これ、これ、これ。これ抜けなくなるから嫌なんだよな。じゃあちょっと声を枯らしに行きたいんですけれども、うん、もう公園の方に行きます、今から、うん、少年野球をやってるんですよ、ちょうど、うん、応援お願いします。なるべく不審者と思われないように。むず無理だよ、それ。いや、まず第一の関門、大声ですね。そう、大声ですね。一番手っ取り早いんじゃない、うん、応援って絶対に声枯れるもんね。ちょっとじゃあもう早速ですけれども、行きましょうか。はい、ということで公園にやってきました、はい、野球じゃなくてソフトボールだった。いいですね、かわいいですね、うんうん、場所的にはマックス音量がギリ届かないんじゃないかぐらいの場所でやってますよ。応援は届かなきゃ意味ないけど。いや、届けちゃいけんって。届けちゃいけんって。気持ちだね、うん、そう気持ちだけ届けよう。うん、通れ成功。拍手の方が通るんじゃない。お前。まずは、うん、最初はちょっとみんなにちょっと慣れさせんといかんから、うん、最初はないわってとか掛け声から入って、ね、なんか音がするなーっていう鳴らしてから、うん、応援と歌おう。そうだね。わかりました。ナイバーオッケーオッケー、ナイバーゴーゴー、ナイスナイスオッケー。どうでしたけど、一番気にならんもんね。あ、じゃあいい。さあ今だあなて、あー月を思い勝利への弾道を描けろろろ、かっ飛ばせホームラン、あー月を思い勝利への弾道を、ナイス、あっあっ、いやー今ランナー三塁にいてバースに送球したら、したら？え？したら？したら。うん。あの。お、打った打った打った。あ、オッケーオッケー、いや、ホームイン、あー、アウト、ダメー。ちょっとざわついてました。あの、なんで振り向かれたかっていうと、あの、
投球練習の時にめっちゃ歌歌ってたから。あれ投球練習だった。ピッチャー交代して。ああ、やっぱり投球練習だった。交代したね。あれ終わった？あれ終わってない。終わったね。終わった？終了？終わった。終了。ありがとうございましたーっつった。終わりました。終わりました。ちょっと足りないんで。まだ足りないよ。足りない。別の場所行って声出しますか。カラオケ行っちゃいますか。最初からカラオケで。なんで応援させた。よし、カラオケだー。六面君にはここでいっぱい歌っていただいて声を枯らしていただきます。声を枯らすにはお酒、酒だけね。はい、これ一緒にやった方がいいね。これお酒飲みながら歌ってください。わかりました。乾杯。まあ、ちょっとお酒を飲みながらね、大声で歌って喉を傷つけてください。あなたの。わかりました。お願いします。夢の中身は風任せ、ゴーガンレッドで君を覗いて、あと一歩差を抱き寄せ、自分勝手に空を飛ぶ。あれはエロティカルセブン。 Thank you。 忘れてたけど、こいつあんま歌上手くないんだった。多分手術でしてなくても思いつけた。76点か。自己流のアレンジが目立ちます。やんやん。輝く忘れてちょめ、飛び切りの笑顔で飛ぶ。星やりたいかな、ランキュー、ライン光が闇まで出れば諦めて、どんな時も君なら運動。シャイニーズが綴れたキラキラキラ、幻が手のひらに降り注ぐ。あなたが絶対で愛に。うるさい。うるさい。うるさい。あなたがかかふくや、ビボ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 、交わした約束忘れないよ。ビボよ、優しく優しく生き残りたい、生き残りたい。君を見てみた謎が謎を呼んでいる。知ってる曲だよ。いや、お前のオープニングや。カメラがこっち来てたよ。この夢に見たり見たら、ラッシュアイ、ラッシュアイ、ラッシュアイ。あたし、おかしくなっちゃうよ。ふわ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 。あれは何ピーポ、チーズポ、チーズポ、チーズポ。二人にあげた時、そうなんに、君が戻れてるの。そうそう、ある晴れた日のこと、窓の上の光が色の黒にずっと直撃と、地球で輝く光、色の黒にもっともっと、私は私みたい。帰ってきました、はい、お疲れ様でした、はい、僕たちと先に準備があったんで帰りましたけども、はい、ずっと歌ってたこいつ。最後の最後まで踊ってたからね。ここからはあんまり声を出さないでもらえます。まあそうです。ちょっとね、俺らも楽しみや。確かに。おさらいしとくと、ここまで6名は、大声をめちゃくちゃ出して、タバコをスパスパ吸って、でお酒を飲みました。最後、まあ喉に悪いものということで、こちら辛いやつ、はい、ポックン麺、これを食べてもらいます。ということで、じゃあ来ました。おー、はーい、ぼよー、湯気がすごいよ。俺ら食うときさ、半分ぐらいしか入れんけど、うん、全部入れた。血で辛いからね。もう辛いもん。うまいんだよね。うまい、最初ね。最初うまいんだよね、うん、で、あ、来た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 、ちょうど辛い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 、これね、マジで辛いです、ちゃんとね。はい、だいたいこれ勢いだから、うん、うん、うまいよね、最初。
頑張れ。やばい。喋った。鼻に入っちゃった。鼻がやばい。やばい。いや、これ怪我だからね、みんな。これは怪我と一緒。汗が。でいいよ。行くね。すごいなお前。頑張れ。え、この企画さ、やらせてる感じになってないから大丈夫？よくね、そこ撤回しといて、あの手話で。ありがとう。ありがとう。友達を守ってくれた。体調崩すとか大丈夫？危なくない？一応病気だったんでしょ？だった人にこれはちょっと鬼畜じゃないかな。いや、お母さん心配するよ。それもちょっとじゃあ、手話で表して。体がでかいお母さん。お前の中の手話で、お母さんってこれなの？え、これガチ？本当？お前の中の手話やばすぎるだろ。母性を表してるんだね。すごいな、それ一発で出てる。行くね。そんな行って大丈夫なの？大丈夫。お腹が背中とお腹がくっついちゃった。お腹空いてるんだ、お酒飲んだし。お腹が空いてるから食べてるの？黙って食事してるだけ。なんでずっとミンというか、お腹減ってるやつを食うとこ汗かいてる、こいつかっこいいな。ちょっとかっこいいぞ、今この汗濡らしたの、これこっちの角度もかっこいいから。ほんと、こっちもちょっと、うわ、かっこいい。いけるか。助けてじゃない今の。いいんだよ、やめていいんだよ。まだ全然食えるってことね。頑張れ。すごいお前。いける。おめでとう。よく頑張ってくれた、ありがとう。今日 MVP。 はい、ということで6名が本当にお疲れ様でした。大声、タバコ、酒、激辛と考えうる最大の喉へのダメージを一日で負わせたんですけれども、いや、最後追い込む追い込む、やめてくれダメージの蓄積がマックスのうちにね、もう今日の動画締めてもらいたいと思います。最後はね、あのいつものじゃあ挨拶で締めてもらっていいですか。最初の入りと同じ声量で同じテンションでね、はい、最初挨拶の映像こちらです。はい、6面ステーションの6面です。はい、で、じゃあ今のマックスダメージを負ったので挨拶お願いします。はいどうも、6面ステーションの6面です。変わらんのかい。ええ変わってない、変わってない。俺ら辛いことさせただけ。めっちゃごめん。はい、ということで6面くんね、声枯れずと、枯れてんのかもしれないけど俺らの子耳では聞き取れませんでした、うん、そういうことさせてごめんな。皆さんすいませんでした。みんなちょっと6面をいじめすぎました、すいません。え、6面謝るの？6面謝るんですか僕。どういう仕組み？声を枯らすつもりだったんですけど枯らせませんでした、皆さんにすいませんでした。なんで俺が6面謝らんっていうか。6面が喉枯れんのが悪いやん。俺ら謝らなくていいよ、お前が謝れ。声が枯れなくてすいませんでした。ちょっと6名、うん、シフォーディーがどうした、急に声が枯れた。え、マジで、え、なんで。なんか声変わりした時みたいな瞬間見たよ俺。枯れる瞬間見た。え、マジで本当に5分前ぐらいに急にどんどんなんか喉狭くなってって声枯れた。6面だった。うちに6面2人はいりません。なんで、やば。おい、落ち着くんな。やめろ、落ち着くんな。俺カラオケでさ、うん、水蓮花1曲とさ、うん、あと他ちょっと歌っただけだよ、うん、あれだよ、最後辛い麺ちょっとすすったからだよ。
俺の喉が最強だったって。お前の喉最強だよ。